ちょうど今山椒、あれと一緒に取れるんじゃないですか。うん、すごい。でも大きいの、でもあれぐらいが大きいさ、マックスぐらいだね。あ、こっちから福井から来ました。結構近くに駐車場あるらしいです。ゆっくり歩いて2時間。あ、でもそんなあるんですか。上りはね。干ばつが続いたで、ここの神様に友人にそう雨を降らしてほしいって頼んだら、どっかの娘を、くれたら雨を降らしてやるっつって、ここから近くないんですけど、ってことよね。